こんにちは、工具屋てっちゃんです。今日の工具屋てっちゃんがおすすめしますはこちら、ハゼットさんの2分の1の伸縮ラチェット 916HPLG という商品です。はい、ハゼットさんらしくね、特徴のある商品ですので、今日はこちらのラチェットの魅力をいつものように3つのポイントでご紹介します。まず1つ目ですね。はい、名前にもあります。伸縮タイプということです。はい、長さがですね、一番短い状態で 414mm、そして長くした状態で 614mm ということでですね、短くしてコンパクトに収納したり、コンパクトに使ったり、長くしてパワフルに使うことができる、とてもね、便利なラチェットです。そしてね、もう一つ特徴があるんですけども、これ、よくある、伸縮タイプってボールでカチンカチンカチンと任意の場所で止まるタイプがあるかと思いますが、ご覧のようにハゼットさんのは414から614の間でしたら無段階、好きなところでね、このようにしてロックして使うことができます。しかもね、このロックがしっかりしてるんでね、ガタつきはほぼありません。ね、安心してトルクをかけられます。そしてこれ丸軸だから回っちゃうんじゃないかなというふうに心配される方もご安心ください。ここにね、はい、T 溝が切ってありますんで、回り止めなっておりますね。横には回りませんのでね、ご安心ください。そしてポイント2つ目ですね。ラチェットです。はい、90ギアのラチェットなんですね。ハゼットさんのラチェットというと荒々しいイメージをお持ちの方も多いかと思いますけども、最近はね、もう4分の1、8分の3、2分の1とね、90ギアのラチェットが出ております。こちらも90ギアということで、とても軽やかな音とですね、細かいギアの送り、そして空転トルクの軽さでね、とても使いやすくなってます。そして最後、3つ目ですね。これはね、僕も驚いたんですけれども、カタログに許容正荷重が1000ニュートンというふうにね、表記されてるんですね。1000ニュートンですよ。100キロ。ね。とても丈夫ということです。ただね、これ鵜呑みにしないでほしいなって思います、正直ね。機械でかける力のかけ方と人間がかける力のかけ方、かかり方がね、やっぱり違いますんで、人間の力のかけ方でね、例えばこういうふうにこじる動きがね、どうしても癖のある人もいらっしゃるし、いろんな力のかかり方しますんで、1000ニュートンが何でも大丈夫かということではなくてね、それくらい丈夫ですというふうに思っていただければなというふうに思います。そしてね、最後ね、この切り替えをね、ちょっと注意していただきたいんですね。はい、カチャンカチャンとね、結構ね、こうちょっと重い感じがします。ね、ですからこう途中でね、こう止まってしまう可能性もあります。この場合ね、半掛かりになってて、この中の黒をね、割ってしまう可能性もありますので、しっかりね、はい、このように切り替えて使っていただきたいなというふうに思います。はい、こちらの商品はね、ファクトリーや各店と通信販売で購入できますので、在庫の置いてないお店もあるかと思いますが、取り寄せはできますのでね、その時はお気軽にスタッフにお申し付けください。ということでですね、今日の工具屋てっちゃんがおすすめしますは、短く使って短く収納、長くしてパワフルに使えるハゼットの 916HPLG でした。